今日はこれやっていこうかなって思う。ゴテンクス追加されました。うん、ほらさ、ガイシアもさ始まったでしょ。ドッカーフェイス、あれでまだやってない。うん、私が91個、ちょっと10連じゃ出そうにないじゃん。20連やりたいんだけど、まだ91個だから。あ、でもとりあえずこれやった後にちょっと10連だけやってみようかなとは思ってる。とりあえずね、これこっちを先にやりたい。うん、でね、これね、実はほらもうねクリアしてんの。昨日の始まった時点でもやりたくてやっちゃったのよ。で今回さ、あれでしょ、これでしょ、これは持ってない、これも持ってない、この赤いのも持ってるし、持ってない、黄色いの持ってる。うん、なんかドッカンするやついっぱいいるじゃん。だからメダルいっぱい必要じゃん。ドッカンフェスで弾けないとしてもね。弾けなそうだね、私弾けないと思う、弾けないと思うんだけど、現に持ってるやつでドッカン覚醒できるから、ちょっとメダル集めたくて、うん、今回は初見濃厚狙いじゃなくていいやと思ってやっちゃったのさ、やっちゃったのさ。でね、 Z ハードは、まあ、すぐ大丈夫だった。スーパー2 1回目フォーベジータサンド、フォーベジータサンド合ってるかな、うん、で行って、なんかね瞬殺されたんでね、ちょっとね、なんかね油断してた。あんなに食らうかっていうぐらい食らった、確か。でね、さっき別のチームでやってみたの、これこれ、このチーム、このチームでね行ってみたのよ。そしたらね、まずねブーのね必殺技が打てなかった。記憶がね足んなくって、全然、うん、ダメだった、失敗したね。ほんでもってウィスさんの高確率で気絶、一回も気絶しなかった。うん、ということでね、足手まといの二人となってしまったので。ただね、これでいけたの、これで勝てたのよ。うん、この二人がいなくても勝てたということはいけるっしょってことで、このチームでいこうかなって思うの。うん、ね、フォーベジータサンドはちょっともうこれでいく。で、フォー悟空、彼ねすごい頑張ってくれてたから連れて行きたいなって思うの。でも頑張ってくれてたのさっきフレンドさんのやつかも、私のそんなに強くないかも。まあいいか、まあいい。でも大体あとはね、まあ鉄板のって感じだね。で最近ウイスさん、こっちのウイスさん私連れてってなかったんだけど、これあれでしょ、驚異的なスピードで孫悟空さんをあれでしょ、プラスにしてくれるでしょ、きっとしてくれるよね。してくれる上に HP 回復があるから一回、うん、これがいいと思った。うん、でちょっとまたアイテム変えようかな。変でやめて、なんかパワーアップするやつ、なんだパワーアップってなんだ。あ、これがいいかもな、これ持ってってみようかな。うん、長くなったけど、これでいこう。戦いがちょっとね、長くなりそうだからね、こんなところで時間取ってる場合じゃないんだよね。今更だよね。行こう。よし、録画やし、録画やし、うん。行こう。ここでね、記憶いっぱい取れるかだよね。あんまりないんだ。ゴールデンカプセルはいらないんですよ。早っ。あらー、なんか違うな、まあ、いいか。あー、そういうんじゃないんだよな。よし、行こう。うん、あー怖い。よしよし、行くよ。しょうがないか、しょうがないね。どっちから潰していくかな。黄色からにしよう、体属性の方。どっちがなんだかよくわかんないけどね。よし、うん、むむむむ、よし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 。あ、これは青の方に強かったか。あ、
失敗。まあ、いいか。やめてよしよし。いいね、いいね。あ、いいじゃん、いいじゃん。これでね、早読者の方の敵を、あれしたね。必殺技封じたね。素敵、素晴らしいよ。それそれ、求めてたのは。もう終わるっしょ、すぐ終わるっしょ。もう終わるっしょ、もう終わるっしょ、すぐ終わるっしょ。うん、頑張れ頑張れ。よし、ここまではいいのよね。いきなりスーパーサイヤ人3だぜ。私確かね、まさかのここで瞬殺された気がするな。違ったかな、次かな。わ、いっぱい来る、怖い。あ、これでいいね。あ、打たせらんない。え、待って、どこか、いける、行こう行こう。よしよしよし、いい感じじゃない。ちょっとそこそこ食らったね。うん、いけてー。あ、いかなかった、そうでもなかったかもね。おーおー、やっぱり頑張ってくれるよね。うん、一番好きだよ今持ってる中で。うん、素敵。ここまではあれだよね。ひー、怖いわ。こっからですよ、この次でしょ。キャッキャと同じたい。あ、怖い。あ、どうしよう、怖い。待って待って待って、どうしようかな。うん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 、あー、待って待って、どうしよう。封じとくか、いっぱい来るしね。もったいないけど封じちゃおう。私ちょっとノーアイテムは無理そう。うん、負けたくないし。よーし、こっちの方がいっぱい来るのか、見えねえな、よく。あー、でもこっちの方があれだね、この彼に打たせたい。彼っていうの、これ分かんないけど、この水色くんに打たせたいから、威力がいっぱい6になる。やっぱこっちの方がいいな、仕返しがあれだけど。まあいいか、行こう、うるせえな。うん、え、待って、待って、ちょっと待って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 、どこ取ったらいいんだろう。あ、ちょっと待って、打たせらんないんじゃないこれじゃ。やばいかも。赤は取っちゃったかな、先落ちてくるのかな。え、落ちてこないかも、ちょっと分かんないかも、どうしよう。これで赤がつながるかな。もう一回やってみよう。ダメだった。あ、待って、マジかー、やっちまったぜ。そっかー、下手くそ。じゃあいいや、こっちにしよう。あー、封じたかったなー、ミス。そう、ここがさ、あんまりさ、レジットさんの攻撃通用しないんだよね。ごめんね、待たせきれてる私。
いまいち伸び悩みますな、数字が。やっぱり、孫悟空ですな、ここは。おぉ、クロスト。はーい。どうしようかな。いい感じじゃない？これ、打てるじゃない？待って、どうしよう。ちょっと待って。ちょっと待って。ここ、遅らせちゃおうかな、一個。ね。フルに使って勝とう。うん。私はね、ノーアイテムで勝てるなんていう、まだそういう器じゃない。うん。そうだな。これじゃダメだ！赤木玉使っちゃうもんね、ダメダメ。やっぱ一番最初がいいね。あれ？何？ウイスさんの隣にいるから、孫悟空さんの、あれが、気力がいっぱいなんじゃないんだね。こっちじゃん！なんちゅうことだ！じゃあウイスさんいらなかったじゃん。まあいいか。どうしよう、あれ使っちゃおうかな。アイテムそれに使いすぎだよね。70% 回復もったいないか。アタック25。まあいいか、いらないね。いらない。このまま行こう。回復したいわけじゃないしね。うん。よしよしよし、いい感じ。ここで、ググッと、ググッと減らしてくれ。ググッといってくれ。そうでもない。そうでもなかったんですけど。やっぱさっきすごかったのは私の持ってる宝国、私の持ってる宝国空さんじゃなかったってことだな。なんだよー、わかんないよ。うん、まだわかんないよ。青か、怖えな。でもここは逃げるわけにはいかないな。どうしよう。まだいけるかな。怖い、必殺技打たれた時が。これ使っちゃおうかな。回復しつつアタック 25% アップしちゃおうか。ちょっと私この戦い方下手くそな気がする。まあいいか、まあいい、まあいい。うん、アイテムなんてまたね、取りに行けばいいさ。うん、赤玉使いたくないな。ないか。大丈夫かな。よしよし。あ、そっか、赤の玉集めてるけど、今早属性の敵だからあれだ、あんまりあれだ、孫悟空さんで力にならないんだ。何言ってるか分かんないね。伝わらないね、これは。私の中では整理できてるんだけどね、ちょっと伝わらないね、これじゃあ。よしよしよし。一番手にあまり来るのやめてほしいな。むむむむむ、怖い怖いけどしょうがない。こうか。待って、あ、でもいいか、こうでいいや、こうでいこう。うん、かな。絶対必殺技打ってくるよね、分かってる、それは分かってる。危ないかな、耐えれるか。ちょっと待って、耐えよう耐えよう耐えよう、頑張れ、耐えてください。避けて、避ければ
いいよ、良ければ。そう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 。よけてお願い。お願い。よっしゃ。そういうこと。そういうこと。やってくれると思ってたんだよね。よかったー。よしよしよし。いい感じ。待てるっしょ。あー、次はあれだよね。必殺技封じても通常攻撃で結構食らうっしょ。だよねー、分かってた。それも分かってた。あー、どうやって止まるか。そうだよね。あー、また変身すんの？赤になる。そっちか。超怖いんですけど。やばーい。ここで死にたくないよ。あとちょっとじゃん、だって。待って、確実に勝つためにはアイテムだよね。遅らせちゃうか。待って、仕返しした方がいいのか。仕返しした方がいいね、これ。よし、ババア、行け。これで勝てるべ。うん。あ、そっか、今もう 25% アップみたいなやつ切れちゃったよね。ポックか。エチ切れた。エチ切れたんだ。だいぶ前に切れちゃったね。よし。すぐ終わらせっと。よし、これで終わるっしょ。でしょ、終わるでしょ。ねえ、終わってお願い。はーい、あんまりいかないね。分かってるよ、分かってる。想定になる。頑張れ頑張れ。やり返せやり返せ。ここでいけたでしょ。よーし、おいだよね。よし、よかったよかった。アイテムはふんだんに使った。うん、もうちょっと、私がもうちょっと上手かったら多分アイテム使わないでいけんだろうね。これそんなに強くないよね、きっと。でもね、ちょっと私には無理。しかもね、確実に勝ちたい。油断して負けるとかも、そんな悔しい思いはしたくない。うん。またちょっとね、長い戦いになったかな、今回も。だから私考えてたり、ブツブツ言ってたら時間が長いんだよね。あ、お化け帰ってきたよ。よかったよかった。はい、ということで、天下無敵、希望のヒーロー、スーパーサイヤ人3ゴテンクス。うん。ノーコン。完璧です。バッチリです。もっとね、うまい戦い方ができたらいいなと思うけど、うん、ここは確実にメダルを集めていこうと思う。うん、この後はね、私、あれやるよ。あれ。